大学受験なら東進ハイスクール大阪本部校江坂に開校。英語の佐藤忠です。英語ができないって人は非常に多いんですけれどもね、困ったことにその人たちっていうのは自分の頭が悪い、決して頭が悪いわけじゃなくて教え方が悪いんです。私が君の英語を変える。英語の佐藤忠先生をはじめ有名実力講師が続々登場。大学受験の東進ハイスクール大阪本部校いよいよ江坂に開校。大学受験なら東進ハイスクール。はっきり言って講師陣が自慢です。こんなうろ覚えで絶対書いたらあかんね。これはマスト書けよ。ここなんや入試っちな。そいつでみんな点数落とすんやから。マストでって、これ立山の英語よ。だから入試に合格するやつはこれからですよ。あとは維持。英語の滝山先生をはじめ有名実力講師が続々登場。東進ハイスクールフリーダイヤル0120東進 555。 大学受験なら東進ハイスクール。はっきり言って講師陣が自慢です。試験とかね、勝負だから、だから1点でも2点でももぎ取ってくるという気持ちはなきゃいかんな。はい、あと1分だ。困った。はい、どうする。その通りだ。いいな、せっかくそこまで勉強したじゃないか。その反応が瞬間できるかどうか、それでお前の合否が決まるんだろ。数学の奥田先生をはじめ有名実力講師が続々登場。はっきり言って講師陣が自慢です。大学受験の東進ハイスクール。大学受験なら東進ハイスクール。長野校長野バスターミナル前に開校。この考えるってことが非常に伸びますから、現代航空の選手。僕の授業にウダがあるんですね。だからそのウダをどこまでちゃんと、ね、感じ取ってくれるかですね。だから裏を感じ取ってくれる学生は僕の授業を聞いてると本当にすごく伸びますよ。そういう報告たくさん来ます。荻原先生をはじめ有名実力講師が続々登場。東進ハイスクールフリーダイヤル東進555。ライブで熱血指導、デジタルで個別指導、はっきり言って講師陣が自慢です。東進新年度線集中フリーダイヤル東進555。